きつい汚い危険 3K で働く意味がわからないけど、なんで働いてるの？確かにきつい現場、汚い現場、リスクがある現場ありますよ。やっぱりそうじゃねえか。働く意味なくね？仕事して汗かいて体動かして達成感がある仕事って最高じゃないですか。黙れ。肉体労働なんて若いうちしか働けないだろ。溶接工は資格を持って長く働けますし、食いっぱぐれることはないですよ。じゃあお前らの社内平均年齢何歳ぐらいなんだよ、クソが。最近は若手も入ってきて下がりましたが、40歳ぐらいですかね。意外と高くないですか？黙れ。ゆるい、綺麗、リスクなしの仕事の方がいいだろ。確かに優しい環境っていいと思いますけど、成長するスピード遅くなりますよ。厳しい環境で育てば大抵の仕事は楽になるし、成長スピードも速いです。グーの例が出てますね。個人的には溶接業は一度技術を手に入れたら食いっぱぐれないし、建設業の中でもおすすめのお仕事ですけどね。おい、ちょっとだけ話聞かせろ。いらっしゃいませー。